願いが叶わない人へ。潜在意識を使えば人生は変えられる。あなたは本当に何を望んでいますか？もしわからないなら願いは叶いません。家が欲しい。でもお金がない。無理だこう思った瞬間、潜在意識は欲しくないと受け取ってしまうのです。でも信じている人は違います。どうなるかわからないけど、きっと叶うとシンプルに願うだけ。その純粋な思いが現実を引き寄せるんです。願いを叶えるコツは一つ。できるかどうかを考えず、ただ心から望むこと。過去の経験で未来を決めつけないこと。潜在意識はあなたの本気の思いに反応します。だからこそ自分にこう問いかけてください。私は心の底から何を望んでいるのか？そこから人生は動き出します。